日本ハム加藤、とんでもない牽制をしてしまう。加藤選手の牽制球は高く浮き、とんでもないところに飛んでいきました。動画は概要欄の URL からご覧ください。投げた瞬間浮いてたな。今日も元気にエラーで負ける。日ハム守備終わってる。わざとやってんのか。3試合連続で何しとるんや。こんなんばっかやな。投げた瞬間高くてくさ。もう終わりだよこのチーム。まあた自爆してんのかよこのチーム。うん、これは千葉ロッテマリーンズ。こいつら連日なんやってんねん。もう一回投げてええぞ加藤。どんだけ敗退行為繰り返すんや。ええ、この3連戦何回守備で点もらってるんだ。またかよこいつら牽制球の練習してんのか。3日連続タイムリーエラー白差ですよ。3試合全部やらかしてるのやばすぎるやろ。始まったな加藤のギアチェンが。清宮何しようが無理やし無意味な牽制やんけ。ハムコレ優勝厳しくないか。ハムさんマジでマリーンズやな。これ新庄の問題か。ノルマでも背負っとるんか。誰か人質になってるとか。清宮の身長が 3.5 メートルぐらいあれば取れただろう。ご視聴ありがとうございました。